はい、ミトです。こんばんは。今日は生米から作る牛乳を使ったリゾットを作っていきたいと思います。これは水たまりボンドさんが山本さんという方のツイッターから撮ってきた電子レンジで生米と牛乳とお水を入れて作るっていうものなんですけど、それを昨日作ったんですね。で、それが大きめの耐熱容器に入れて作るっていうものだったんですけど、うちに普通のラーメン鉢しかなかったんですよ。で、その分量でやったら上から3センチぐらいしか出てなくて、で、案の定600ワットで12分から14分チンするんですけど、それが本当にグツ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 なってて、まあビヤーっとそのレンジのプレートが汚れちゃったんですね。で、それはそれでとってもうまくできたんですが、そのプレートが汚れました。で、それを食べたいと所望したのが娘で、ではお前洗っとけよとシンクに置いといたんですね。そしたらそれを洗ってる最中に娘がプレートを割りました。ということで、ここ3日間うちは電子レンジが使えない状況にあります。で、息子がご飯を食べたいと、で、昨日電子レンジでグツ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 なってるそのありさまを見てて、これ鍋でもいけんじゃねって思ったんですよ。ですから今日はそれを鍋でやってみたいと思います。さて、ガスで作ったらどのぐらいで、どんな風に果たして火は通るのかっていう感じでやっていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、それではやっていきます。まず、このレシピは野菜が入ってなかったんですけど、息子くんには野菜を食べさせたいなと思って、で、一緒に煮込んじゃうと野菜がグダグダになっちゃうんで、先に炒めようと思います。今回のニンニクはみじん切りじゃなくて割と粗めに切っていきます。普通リゾット作る時ってもうじっくりじっくり30分かけて作るんですけど、どうなることやら。また具材、白菜です。白菜しか食べないのかよって言われそうですが、だって白菜って何でも合うんだもん。口当たりがいいように割と細かめに切っていきます。はい、一緒に煮たらドロドロになりそうなんで先に炒めちゃいます。ぐらいになったら米入れちゃって、ご飯を透明になるまで炒めます。あとは人参と冷凍のしめじを使います。しめじ、もあったけど、この前冷凍したアーリーレッドもあったので入れちゃいます。これで火を通していきます。塩、ここに分量外の塩コショウ、しなっとなったら、計画としてはこのあと14分煮るわけですが、そのちょい手前に入れて完全に火を通そうと思ってます。では、この野菜たちは一旦盛り付けのお皿に行っていただきます。そうしましたら、お米と牛乳とお水です。米入れて、牛乳 200cc、濁ったお水も 200cc、 ここにコンソメを小さじ1だから、これを小さじ半分なんで2杯、バターを入れます。バターも小さじ1。さあ、こんな具合に電子レンジの中はなってました。
半円状に切った。出汁がソーセージは出るので、電子レンジで作った時このフンギポルチーニを入れました。これはもう多分これで600円ぐらいするんですが、ちょびっとで出汁が出てすごいいい感じになるんで割と常備してます。これはささっと水洗いして、本当ならお湯で戻すんですが忘れてたので切って入れちゃいたいと思います。あ、もういい匂いがしてきた。通常リゾットってじっくり回しちゃいけないらしいんですけど、たまにこうやってやんないとやっぱここが焦げつきそうなんで、何してんの？なんか親戚んちの猫はもうダメって言ったらキッチンでもどこでも登ってこなかったらしいんですけど、うちの子たちは無理ですね。特にこの子は。人間はこのぐらいにで仕上げに混ぜます。今まだ2分しか経ってないんですけど結構減ってますね。もうちょっと緩めようか。待ってる間に緑色のやつ、少し弱めます。弱火ですね。測り始めてから5分が経過しました。本日の材料はお米 80g、 牛乳 200cc、 水 200cc、 コンソメ小さじ1、お醤入れたか忘れました。あとポルチーニがあればポルチーニと入れたいだけ野菜って感じです。ニンニクが気になるならニンニク入れなくていいし、まあソーセージは入れた方、ソーセージとかベーコンは入れた方がいいと思います。さて、この水分は持つのでしょうか。だいたいあのリゾット作るときは本当にこんな感じでどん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 お湯を足していくんですよね。それにのっとるとすれば水分足してもいいと思う。だってもうこんだけになっちゃった。お湯沸かすのめんどくさいんでもうこんだけ水足してみます。ちょっと火強めればいいと思います。全然触った感じが生米。結局リゾット作ってることになりそう。だって強火でバーっていかないんだもん、焦げちゃうんだもん。なんでお米いじっちゃいけないかっていうと、粘りが出てお米のあの食感が良くなくなるらしいです。からいじっちゃいけないんだけど、いつもいじりまくってますね。2杯目追加です。ちなみに測ってみたらこれ 50cc でした。残り3分です。こんばんにゃ。残り1分です。残り1分というかプラスチーズ入れてさらに2分っていうことだったんで、はい、再転加、野菜を加えて、チーズは好きなだけ、このくらい、このくらい。さてお米はどうなったでしょう。あ、いい感じに煮えてます。芯もあってしっかり美味しいです。成功です。
ただしお水は合計400足す100だから500。じゃあ盛り付けていきます。アニちゃんどいて。黒い猫の手。緑とか赤をペロペロっと見せると美味しそうになりますね。ここは私がいただきます。うん、美味しい。これにブラックペッパー振ってちょっとはい、できました。いかがですか。お米炊けないでも作れるってすごいねって思った、うん、うまい、うまい、うん、芯がちゃんと硬い程よい加減でしょ、うん、芯がちゃんと硬いっていうのはそういう意味らしいです。はい、今日もご視聴ありがとうございました。ではまた。